朝日山記念公園は札幌市中央区にある公園。藻岩山と縁山の中間に位置し、札幌市創建100年記念事業の一環として造成した。標高137.5メートルにある展望台を中心に広場や森の中に縁路を整備しており、展望広場は札幌市街を一望できて夜景の名所となっている。縁路は自然歩道。 萌岩山ルートに通じている。毎年夏には札幌朝日山音楽祭を開催している。山麓には札幌焼きカマートがあり、大正時代に札幌焼きを生産していた痕跡は札幌ふるさと文化百選に選定している。山頂は札幌市水道局の朝日山排水地であり、その上に展望広場を設けている。陶器は歩くスキーコースを開設している。 ソリフラクションという作用による線場地上の地形の上に当初は吉野牧場があり、1922年に札幌温泉土地株式会社が住宅地として上山系温泉から引いたお湯による温泉場を設けた。札幌温泉電気軌動も運行し温泉さんとして知られていたが、1930年に路面電車が廃止し温泉も閉鎖した。その後、 土地を所有していた北海道拓殖銀行が1946年に札幌市へスキー場用地として寄付し、1947年から温泉産スキー場として営業していた。公園整備に伴い札幌市が周辺の土地を買収した。2001年から公園の再整備に向けた事業を開始。2004年から工事が着工し、2009年にリニューアルをオープンした。 ありがとうございます。